はい、もう今4時半になったんですけどね、今日は F16 しか飛ばしてないかな。今日11時頃来たんですけどね、で今までねちょっとね車にねオイル入れたり、ちょっと中のね片付け、座席が見えるようになったんでね、そういう風に、まあ、後ろもちょっと整理しました。はい、まあ、少しは良くなったけど、まあほんの少し、まあ単なる、まあ、整頓しただけなんですけどね。はい、じゃあちょっとね今、ニット帽っていうかな、まあ帽子かぶってたんでね、寒さはなんとかこらえられて、ました。でちょっとねこのカメラ頭にカメラつけるとね、この角度がずれるんで、結局はあの帽子をね脱がないと、うまく撮れないんでね。はい、今脱いだら頭がすごい寒いです。多分気温的に何度だろう、10度は切ってますよね。多分8度とかそのぐらいの寒さですね。でまあ今ずっとねずっと外出てたんでね、まあ手の感覚的にはそう寒くはない感じはするんですけど、はい、で、まあ E180、飛ばそうと思って、で何をしようかなと思ってね、一応ビデオ撮ります。はい、その何だろう、背面から戻しのクルリンっていうやつ、まあ正月明け、一回もねシミュレーターで練習する暇なくてね、今に至るんですけど、本当はね練習しないとやっぱしね、落とします。まあ慣れてないっていうか、まああまし しない練習してない技なんでね。で今日が沈んでるんで、まあ眩しくはなくて、まあ風もね、何メーターだろう、 1、2メーターあるかないかですかね。ちょっとそよ風的な感じです。はい、じゃあどうしましょう。3でいきますか。2だとあのピッチが9度ずつしか作ってないんでね。3、もう最近目がもう悪くなってあまし、ぼやけてるけど、メトロノームぐらいは全然あの問題ないんですけどね。でサイドメトロも、サイドメトロもこう位置なんですけどね、こっちの位置、横からこう見る分にはいいんですけどね、正面でするのはちょっと苦手かな。でちょっと今右から風が強くなってます。はい、でまあピレットフリップもね、多分今やったら多分落とすかな、やめとこうっていう感じ。フィレットは結構早いっちゃ早いね。フィレットはまあまあ早め、まあ、この辺はねもう指で調整してこう回す感じで、うまいことねエレベーター上下、要はラダーを一定にしながらエレベーターを打たないと、まあ、変な、ことになるんで、まあ、今もう手がねどうだろうな、感覚的にはまああるからいいけど、ちょっと風が強くなったな。で背面練習ですね、まあ、本当は定点で練習した方がいいんですけど、定点でするとねあの打をね常に打っとかないと、本当この前も言いましたけどね、こう失敗したりするんで、まあ、ある程度こう動かさないように回す練習ならいいかな。やっぱしね、鉄ホバとか側面ホバは苦手かな、まあ、まあ練習しないとね、ずっと上手くならないしね。まあ遊びなんでね、まあそんな、なんだろう、ガチっていうか、そこまで根詰めてやらなくてもいいんだけど。はい。で、はい、正面からの背面戻し、右回しね、
この前左死ねっとんね、左回ししてたんだよね。ちょっと、マイナス送迎打ってないけど、やっぱしあの追い風なんでね、結構向こうに飛んでっちゃうね。で、まあ、2個目タイマーになりましたよね。うん、で本当ならね、向こうからの戻し、ちょっとノーマルにする、向こうからの戻しでもピレートしてね、戻して背面で、また切り返す練習した方がいいんだけど、まあ、それがピレート、うん、なんだっけ、ピレートメトロじゃなくてピルチクか、うん、っていう名前で、まあ、そういった技はあるんですけどね、なかなかですかね。まあ、これがね小型機だからいいだけど、あのね、550とか大型機になるとね、自分の方に飛んでくるんで、結構プレッシャーと恐怖と、ね、まあ、自分の腕を、あ、やべ、電池がねえから、ね、プレッシャーとかもありますしね、危険なんでね、なるべく、こう、まあ、視界も見やすい、天気がね、あって、天気良くてね、見やすくて、その時に、しないと、まあ、単に落とすだけっていうかね、危険なだけなので、はい。で、今日ね、レックス550の1番仕様なんですけど、全く充電してないです、はい。充電してないくてね、飛ばせないっていうか、もうすぐ5時だから、多分もう今日飛ばさないと思うんですけどね、持ってきたけど。はい、寒いね。一応残量ですかね、今何分、まあまあ超えてんな、1分58オーバーの、4分飛ばしましたね、約4分で、14% ですね、はい、まあ、こんな感じです、うん、あとはそうだな、今日もあの F16 もね飛ばして、残量が 14% だったね、同じ 14% だったんでね、あれが2分24秒ぐらい、スロットが上がってましたんでね、まあ、前回もね使ったりしてたんで、やっぱりちょっと早めに、容量を食ったみたいで、うん、で本当は今日ね、あの K100 これのね右サーボ、純正のサーボにね交換しようかなと思ったんですけどね、まだしてないってね、本当なら交換してちょっとテストフライトしたかったんですけど、うん、よいしょ、まあローターのネジはねまたレックスの150からね外して戻す予定でしてしね、まあこのね K100 もねちょっと最近ちょっとバッ飛ばしてないんですけど、はい、まあそんな感じで今日もちょいちょいと、まあ録画的には3個か、ん3個、いや2個か、F16 とね、180と、あとあの空飛ぶ車の、ちょっとした説明をしただけなんで、はい、まあ、そんな感じで、今日もなんか18がちょっとおかしなことになったんでね、うん、やっぱしメーカー出さないとですね、はい、以上になります、寒いです。